皆さん、こんにちは。よしえです。今日初めてこのチャンネルを見てくれた人、ようこそ。このチャンネルでは、リスニングのための動画をたくさん出しています。今日は毎日行う習慣についての動画です。イラストを見ながら、ゆっくりはっきりわかりやすい日本語で表現をします。皆さんは自分が毎日行っているようなご飯を食べる、歯を磨くのような動詞を使って文章を作ることができますか？今日の動画を見ると、それらの基本的な動詞を勉強することができるだけではなくて、イラストの中にある机の上に物があるや窓の近くに物があるなどのような位置詞と呼ばれるポジションを表す言葉も勉強することができます。これらの動作を表す動詞と位置詞は皆さんの日本語学習にとって基礎となる部分です。しっかりと練習していきましょう。それでは始めます。イラストを見てください。女の子がベッドの上にいます。朝、目が覚めました。手を上に上げて起き上がろうとしています。女の子の横にはうさぎのぬいぐるみがあります。ベッドの横にはサイドテーブルがあります。上には照明と本が2冊載っています。女性が歯磨きをしています。女性は髪が長いです。ヘアバンドをしています。目の前には鏡があります。女性は鏡を見ながら左手を腰に当てています。男性がひげを剃っています。男性は白いタンクトップを着てヘアバンドをしています。右手にシェーバーを持って顔にはシェービングクリームがついています。特に顎と口の周りにひげが生えているようです。男性は右手に青いヘアブラシを持っています。髪の毛を溶かしながら整えています。笑っています。電車に乗って仕事に行きます。電車はホームに止まっていて、ドアが開いています。電車の中にはたくさんの人がいます。もう満員のため、白いシャツの女性はこの電車に乗れないかもしれません。男性がオフィスで働いています。机の上にはたくさんの書類があります。他にはノートとメモ帳、ペン、そしてパソコンがあります。男性は赤いペンで何かを書類に書きながら電話で話をしています。男性はメガネをかけています。男性の後ろの棚には本がたくさんあります。
また、棚の上には書類が積まれています。ペンケースには何本かペンが入っています。仕事の後にジムに行きます。ジムには男性と女性がいます。男性は座っていて、両手にダンベルを持っています。女性はランニングマシーンで走っています。二人の後ろには他に2種類のトレーニングのための道具があります。夕食はレストランで食べます。髪の長い女性が一人で座っています。テーブルの近くには窓があり、壁にはいくつかの絵が飾られています。時計もかけられています。ウェイターが女性のワイングラスにワインを注いでいます。赤ワインです。そして家に帰るとベッドに入り寝ました。ベッドの近くには小さなチェストがあり、携帯とカップが置いてあります。おそらく寝る前に紅茶を飲んだのかもしれません。これで一日が終わりました。お疲れ様でした。今日の動画はいかがでしたか？もし皆さんがもっとこんな動画が見たいというコメントをしてくれたら、また第2弾を作ろうかなと思っています。この動画がいいねと思った方はチャンネル登録と高評価、そして私のインスタグラムのフォローもよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。